いうことで、おい、ちゃんと貸してよ。僕は死にましょうじゃなかった。なんでそこで当たるの？どうや。飛行機がいいね。今のよかったやろ。今の結構いってんじゃない。いや今の悔しいな。絶対来たやろ。
お。ナイス。なんだけど。ナイス。どこに